むちゃくちゃな動画になる。なんかツイッターとかでバズらねえかな。なんかマリオメーカーをやってるやつだけの顔が流されるみたいな。そんなこと言ったら誰もツイートしてくれないよ。あーなんかこいついいなーって思った人も、なんでこいつバズらせ目的やキモって思われて終わりだ。うわくるくるする。なんか リフト起動ブロック、うわー点滅ブロック楽しそう。絶対やろう。むず、作んのむず。うわマリオメーカーつもしかしてずっと遊んでられる。俺絶対これのせいで腰痛のとどめを刺しそう。俺腰痛いんですよ。ただでさえね。え、これマリオってずっと置いていけないの？なんかここにいろよみたいな、できないのかな。うぜえなこいつ。そういうもんか。いいや。あ、だからみんな端っこに置いてんのか。どうで作りますか。先は感じて、あ、おしっぱじゃダメなんだ。いや、これ絶対面白いなって口に出しちゃった。そんな面白くないな。あ、そ、これで、これ使わ、複数選択。あ、コピーできんだ。
うわ、耳ほじろ、めっちゃ面白いマリオメーカー、怖、マリオメーカー面白いっていう人がみんなに見せられる、狂ってんな。どうしようかな、いや、やっぱこいつは青にしようかな。で、こいつを赤にして、あ、違った、長押ししちゃうんだよな、どうしても。
え、土管ってどうやってやるんだろうな。まあそういうことか。土管はサブエリアにしか行けないのかな。なんかそうっぽいんだよな。ワープブロックを使えばいいのね。要するに。了解です。あ、扉もあんのか。おお、これこれ。これがやりたかった俺。これがやりたかったわけですよ。そんな面白くないけど、作んのなんでこんな楽しいんだろう。でもすごい時間かかるからな。時間が一瞬で溶けてく。いいゲーム買ったな。いやマリオメーカーってこんな面白いんだよ。猫マリオだと罪だな。猫マリオだとなんか判定がちょっとでかいんだね。それのせいでこの点滅ブロックに乗れない。
よいしょ、そうしようだ。積んだ。
おもろい。むずこり痛いね。これめちゃむずいんだけど。目押しじゃ無理だ。これむずっ。きつすぎる。これめっちゃむずいことが分かった。そんなむずくしなくていいだろってくらいむずくなってる。ちょっとOh.
ゲーム作るの無事。超時間かかるわ。すごい見栄えがクソ悪いコースになった。
あれ、あれ、クリボータワーってどうやってやるんだろうね。え、クリボータワーの作り方ってどうやるの。あれ、クリボーなんかタワーの作り方どうやんだろうな。あ、なんかちょっと調べるか、スマホで。あれ、スマホどこだ。一旦やめるわ。